ああ、最近暇だな。おい、伏黒めぐみ、お前何かいいバイト知らないか？あんた一蘭で稼ぐつもりですか？一蘭？なんだそれは。お前知らないのか？昭和35年創業、天然豚骨ラーメン専門店一蘭だろ。知らんな。俺はここで働いてるぞ。お前呪術師の仕事はどうしてるんだ？あっちは副業で一蘭が本業に決まってるだろ。お前は今日から弟子入りだ。はい。もう9時に開店だから早く準備してすくな。これは何をすればいいんだ？大体わかるだろ。ラーメンを作るんだ。器を置いて、こういう感じか。後ろ振り向くんだ。後ろ。オーダーが来るから注文待ってるから早く行かないと。ほら、お客様いらっしゃいませ。あ、いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。気合が足りないな。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。上がらないと。いらっしゃいませ。玉剣のように言う。玉剣のように。いらっしゃいませ。これは、なんだ、基本のラーメンを作ればいいのか。まずは、タレからだな。まずはタレ。あ、違う。スープだ。スープだな。大体わかるだろう、少な。お前はラーメンを食ったことがないのか。見えない壁がいっぱいある。これか。そう、秘伝のタレかけちゃって。あ、いいね。やっぱ高くね、やると風味が出るから。ちょっと、乗らないな。先に、チャーシューか。チャーシュー乗せて。これあれか、ダメだ。麺からだ、多分。麺がいるから、茹でて。茹ですぎ注意だからな、少な。基本、これぐらいか。いいね。大切ちゃんと、言うね、いいね。切って切って。入れるぞ。やってたの。少な、やってたか、これ。これで、こうか。お、いいね、グッド。ね、ネギ乗せて。ネギ、もう一回行こう。ネギもう一回か。ネギ増し増し。いいね、いいね。これでお客様も喜ぶ。いいよ。まだか。え、入れすぎだ、少な。入れすぎだ。限度ってものがあるだろう。あとタレか。タレ入れて。あ、美味しいタレだ。あんたタレかけるんですか。ラーメンの完成です。ね。さあ行きましょう、少な。ここは。提供して。はい。お待たせいたしました。お待たせしました。ありがとうございました。いい例だ。これでいいのか。いいよ。さあ、ジョン。ありがとうございます。いらっしゃいませ。どうも、伏黒めぐみです。よろしくお願いします。自己紹介からいるから。ホストみたいだな、お前。それ。ぶっかけて。見えない壁が。呪霊だ。それは大丈夫だ。気にするな。ちょっとあのお客さん、顔からして、ちょっと茹ですぎがいいかもしれないな。ちょ、基本超えよう。やわだな。これぐらいが。やっぱ女子はやわが好きだから。あ、でも、硬い方が好きなのかわからないけど。さあ行きましょう。硬いの好きな女子はちょっと意味深だな。そんなことない。さあ、かけて。いや、そっからのかけてもまた意味深だろ。やめろ。よし。ちょっと雑だな、少な。どこに投げてるんだ。3番テーブルにお持ちしました。言わないといけないから。お待たせしました。ありがとうございました。あ、ちゃんと名乗らない。あ、次は名乗るんだよ、少な。もう無理だから。そんなスカートをめくるようにしても無理だよ。注文受けた方がいいか。いらっしゃいませ。はい、自己紹介。少なです。いいね。ちゃんと自己紹介できてるよ。さあ、スープを。スープ入れる時の掛け声がないな。なんて言うんだ。スープ。麺入れるときは麺。これはもう虎取り入ります。これはチャーシューは。チャーシューも伏黒めぐみだろ。そこは伏黒めぐみ入ります。おい、師匠と呼べ。あ、失礼しました、師匠。何言ってるかわからんぞ。完成です。6番テーブルを申しました。お待たせしました。ありがとうございました。いい声出てる。もうあと2トンぐらい開けたいところだけどね。開けるの難しいな。ちょっと注文2つ取っちゃおう。だいぶ慣れてきたじゃない。余裕だ、こんな。高い皿だから気をつけて。はい。給料から天引きよ。ちょっと今スープに手入ったけど、やけどしなかった？大丈夫か？麺入った。入った。麺はちょっと入ってるかな。ネギも、いいね。慌ててる。大丈夫。お客さん待ってくれてる。優しいお客さんだから。大丈夫か？大丈夫ですよ。早いね。領域展開してる。いいよ。ちょ、何やってんだ、少な。演芸の無駄遣いだ。ありがとうございました。あ、いいね。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ってこと、上がらないといけないから。少なでした。はい、自己紹介して。少なです。あ、いいね。ちゃんとお客様の目を見て言う。
大事だよな。いいよ、好きな君、いいね。いい調子だよ。で、麺か。やっぱりやってたな。いや、俺はこれ、初めてだぞ。大体言うんだよ、みんな、初めてだって。まあでもあれだな、昔の世界では、蕎麦屋やってたから。そうなんだ。だから、虎杖の変身した時、目の下に蕎麦みたいなのが、なんかポンポンポンってついてるのか。あ、そうだ、あれ、蕎麦屋の名残だ。洗い物しないとやばいんじゃないか。洗い物は基本だろ、スクナ。ちゃんと洗うんだぞ、綺麗に。舐め回せ、舐め回せ。さあ、洗って。綺麗に洗うんだ、スクナ。先に、洗い物取るわ。俺は今、現実世界でどっちの方向を向いてるんだ。見えない壁にぶつかるんだ。いいよ、ナイスショットだ、スクナ。割ったら天引きだからな、給料から。給料天引きですか、これ。給料天引きだ、大体わかるだろ、それぐらい。いらっしゃいませ、あ、いなかったか。厳しい世界だな。いらっしゃ、あ、いなかったか。今、皿洗うから。よし。はい、ベビーシャックシャクシャクシャク。はいよ、綺麗に洗うよ。やってたね、これ。この手つきやってたね。ちゃんと洗ってね、風邪ひかないように。つくら、両手に時計してんのか。そうだ、俺、両手に時計してるんだ。なんだこの時計。なんだ、大丈夫か、つくら。今の音はなんだ。現実世界にいっぱい壁があってな。ちょっと一回下がるわ。イヤホンが取れちゃった。ちょっと休憩だ。現実世界、ちょっと分かんないな、壁が。どこにあるんだ。あ、こっちの世界に戻ってこい、スクナ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。店内が防止禁止なんだから。結構厳しいのな。頭に呪霊隠されたら困るだろう。あ、じゃあ呪い払ってるんだな、一応。ちなみに秘伝のタレにはスクナの指入ってるから。これ食べれば俺強くなれるってことか。絶対に食べたらダメだ。まかないはないぞ、うちは。食べていいか、これ。おい、好きな。ダメか。それお客さんなんだろ。あ、作り直しだ、すくな。はい、終わりました。何やってるんだ。お客様を待たせるな。大丈夫です、これぐらいなんとでもなるだろう。5番様テーブルをお手取りください。はい。あ、5番テーブル、はい、かしこまりました。ちょっと待ってくれ。いらっしゃいませー。ちょっと待って、ちょっとタイム。麺を入れた。いいよ、いいタレっぷりだ、スクナ。ネギはバットだ。お待たせしました、ご主人様。お待たせしました、ご主人様。あ、ここじゃないな、間違えた。あ、間違えちゃった。違うお客さんに提供しちゃったな。時間に厳しいお客様いるから注意して、そこはスクナ君。わかりました。結構いるから、クレーマーが。ああ、クソみたいなクレーマーがいるから気をつけて。あまり大きい声で言うとあれだから。クレーマーがいるんですか。おい、やめろ。クレーマーはやめろ。好きな、あれですか、ヘルメットかぶった親父ですか、クレーマーって。ヘルメットかぶってるジジイにクレーマー、やめろ。みんな、ありがとうございました。今日一人でワンオペして9140円しか稼げなかったんだ。そのゼロは飾りだ、914円だ、お前は。師匠代を引き抜くからな。天然豚骨ラーメンというよりかは天然ポンコツラーメンだったな、スクナ。パチシューのゲーム屋さんはご覧のスポンサーの提供でお送りいたしました。出演者の情報は概要欄を確認の上、フォロー、チャンネル登録よろしくお願いいたします。